大阪好きやしね。ていうかもう東北圏内にスーパーとスキーあったら最強やな。何でもええわ。なんなんここの辺はプリンが売りなの？喫茶店もラーメン屋さんも。この町だけで調子乗ったやつや。しかもだって大久保さんおったん、あの来ましたよ。おおはようございます。姫路から、おはようございます。すみません、お休みのところみたいな。失礼します。え、脱がんでいい、脱がんでいいんです。あ、土足でいいんです。アメリカの、さっきあのスーパーの喫茶店に、はい、あ、上のね、2階の、ちょっと面綿密な打ち合わせを。あ、これじゃつまらないものですけど。めっちゃ多いな。あ、これは違うんです。ミスタードーナツ。甘いものが深く側の。ミスタードーナツじゃないです。ミスタードーナツじゃないです。どうしよう。硬いリスですけど、ドラム缶を入れてる。いや、僕らじゃあ3人で、僕だけ画面に入るから、うん、いや私がこっち行きましょう。そうですね、うん、じゃあ、うん、あとで事務所もいろいろ撮らせてもらっていいですか、はいはい、うわ、初めて来た。ちょっと小西さんの事務所に来てみた。出さない。こんな可愛い羊が目印の可愛い坪切商店の事務所です。商売の坪切商店の事務所の1階が商売農場。商売農場の認識でいいよ。そうですね、メニューもこんな感じで。シェアスペースね、うん、いろいろやってると。で、スタッフさんのチャリ通ですね。いえ、最初からあったよ。これはあのディレクターの方が乗ってきて、そう、乗ってきて、乗ってきて、乗ってきて、この羊は可愛いな。ベリーものり先生のこれ作ろう。いや、こんなん欲しいねなあ、かわいい。だって、うん、動物があの、うち、ん、の壁こうやって、うん、かわいいよ。見とったら、絶対ええよ、うん、じゃあ行きます。じゃあ入ってみましょう。入って、ちょっとみんなで散策しましょう。いや、さっきの下り、うん、撮りたかったな。あ、これ、ランホーさんの。いいですね。いいよね。いいですね。成功者の壁やね。か、極道の壁。虎の寝たやつない？こんな、かわいい。そしてそれものはベリーで取り入れたい。そしてここの時取りたかったわ、うん、クラゲの後ろには、覚えてない。なんて、何？これを触ったらお金持ちになるのよ。先生、社長、頭をこすりつけたけ、毛増えるかもしれない。逆に削ぎ落とされるわ、これ。めっちゃ硬い。めっちゃ硬い。すごいよね、これ。いや、こういう遊び心いいじゃないですか。ね、絶対作らない。1976年、うん、小西さんの生まれた年です。うん、ベリーもその隠れお楽しみ作ろう。前はあのディズニーランドにもあるやろ、なんか、うんうんうん、隠れのり作る、隠れ羊が壁紙で、ね、あ、これさっき、うん、ボードにあったマッサージっていうの。そうですね、うん、
隣接してるんですね。このまたね、線もね、この椅子が可愛いんですよね。ね、ね、可愛いんですよね。思ったそれ。ベリーもこんな欲しいですね。なんか細かいおしゃれ多い。ね。ね、うん。これも誰か一人。まだの小西さんから想像できない。うん、でこれですよ。この昔は家に必ずあったというね。うん、アイヌのあの鮭取ってるクマ、シャレオツな感じで、うん、そうですね、うん、スムージーとかこれ昔ベリー置いてましたね。あ、そうですね、うん、アイルベーダーのお菓子と施術を、うん、体いたわりのそうインドに魅了されてしまった。下ごしらえしてるんですね。めっちゃ立派な場所。そう、このキッチンいいですよね。ちょうどええぐらいって思うね、うん、いいですね。柔らかい感じ。柔らかい感じですか。うん。中も取ってください。はい。トイレットペーパーの不安もないし。不安もない？だってストック見てください。安心。昨日言われましたよ。トイレットペーパーがもうすぐなくなるんですけどって。で下靴でいいよね。あ、おかんくんのこと。だってカフェよ。安いけど。なんとなく。うん。うん、ストルテックでもらえるのアトビいいですよね、これいいね、こういうの、うん、やりたいわ、ね、目はこんなお空すごいね、なんかこうセンスが、うん、そうそう、可愛さとおしゃれと、いや、ええわ、うん、そしてこの、なんでしょう、このお金のこのいや商売農場、あ、なるほど、皆さんの商売が上がるように、おがんときどういうこと、さっき思いっきりこするんですけどここでフィットネスむずいかな、ちょっと難しいかな、いや、うん、ちょっと踊ったりとか、そうやね、するけど、うん、いいよね、このスキンチ、母さんの声かな、このね、レッスンしていいものを食べるというね、そう、うん、うん、そのセットでタンパク質です、そのセットでどうですか、タンパク質が必要です、そのセット、あとなんかあのプチュプチュのもの食べたりとか、この日、この日はトレーニングと、栄養と、うん、ね、ここで活動しようかな、必要なものを食べるね、そういうのいいですよね、食べ物って難しいですよね、うん、まあ1日だけでも健康になった気するよ、そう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 、うん、毎日は昼で鳥の刺さりの体を、うん、気狂う、うん、でも今あのね、ちくわかまぼこも見直されてるんで、そう、タンパク質商売農場でした。